何でしょうか。ご主人が、板倉さんが病院からいなくなりました。主人はどこへ行ったんでしょう。板倉さんは自殺するつもりかもしれません。自殺。お二人のために、ご家族にお金を残すために、自ら命を絶とうとしているのかもしれません。昨日の転落事故も自殺未遂と考えられます。そんなわけない。あいつが俺たちのためにそんなことするわけがない。あいつは最低な男だ。俺たちのことなんか何も考えてないよ。病院からいなくなったのだって逃げただけだろ。あいつはそういうやつなんだよ。お父さん、肝臓癌なんです。ご存知でした。いいえ。命にも関わる危険な状態です。そんな状態でありながら治療もせず隠し続けてきたのは、お二人にこれ以上迷惑をかけたくなかったからじゃないんですか。愛してるんです、お二人を。これ見覚えありませんか。いつも笑顔のペンダントだよ。これを持ってると幸せになれるよ。ありがとう。ずっとずっと大事にするよ。智彦君、あなたからのプレゼントね。お父さん、海から引き上げられた時これをしっかり握ってたの。どんな気持ちでこれを握ってたのかな。お父さんが行きそうな場所知らない？